こんばんは。お疲れ様でした。一日、夜はこれからで。そうだけど寝なくて大丈夫？3時起きで、それは絶対に寝た方がいい。2時間半しかないじゃん。本当？ふぅ、いっぱいいたね、仲間が。チミは寝ないのか。私は今日は結構遅起きだったので、明日お休みなの。え、明日休みだよね、私。うん、休みだけど、やることはあるんだけどね。どうも。のんびりしてる。めっちゃのんびりしてる。嬉しい。のんびりを満喫してる今。幸せ。そう、宿題はちょいちょいやったりするんだけど、でもそんなに急を要さないから。後回しにされてるよ、宿題たちは。千秋楽やった次の日はもう一日お休みだったのね。うん、その日はもうどこにもお出かけしないで、もう一日中お家で寝てて、もう文字通り寝てて、昨日かなんか日付が変わったからややこしいわ。おとといになっちゃうのか。え、まったりよりもっといい言葉ないかな。まったりどころか、もう本当に寝てた寝てたよ、ずっと。あれ、ショールームその時やったっけ。やってないよね。なんかゆったりよりゆったりしてた。ぐーたらがいいかもしれないね。ぐったり、あ、ぐったりかなぐったりだとなんか体調悪い感が出るけど、なんかベッドから出てないってぐらいずっと寝てた。起きてる時はちょっとゲームして、そう、本当にそんな感じで。いや、幸せだったね。うん、グデー、そう、グデーってしてた。疲れっていうか、もうなんか、うん、疲れてたってより、何もしたくないなみたいな気持ち的にも。おうち入院なんか可愛いね、言い方。うん、ワークシャミでしょ。まあ、あんまり何もしなさすぎると、こんな一日で良かったのかって罪悪感も出てくるけどね。今日はですね、めっちゃ前からね、約束してて、多分この日はこの時間帯空いてるかなと思って、あのネオンキッズとか私は怪獣で一緒になった皆さんと久しぶりに、ちょっと残念ながら予定合わなくて会えない人も結構いたけど、そう、今日そしてて、そう、もともとね仲良し、みんな仲良しなんだけど、特に結構普段から会ってる子たちとなんか久々に会ってお疲れ様会したいねって話してて、そしたらいつの間にかすごい結構皆さん集まってくれて、そう、めっちゃ祝われすぎなんだけど、本当に時間も経っててあれだけど、卒業おめでとう会してくれて、そう、
私はあの2つとも出てるので、みんなと、そう、みんなしてたけど、でも怪獣出てて、ネオンキッズは出てないとか、そう、そこで今日初めましてになる人たちもいたから、そうちょっと申し訳ない気持ちもあったけど、でもみんなおめでとう会してくれて、はい、久々にお会いできて楽しかったです。チヂミ食べましたチヂミ好き、チヂミばっかり食べてた私。そう、わざわざ大阪から来たっていう子もいて、今日のこのためだけに嬉しかった。久しぶりに会えて。お花とかくれたよ。めっちゃ嬉しかった。辛いのは相変わらず苦手だし、辛いのは食してないけど、そう、食べました。あ、そう、なんかみんなハガレ見たよって教えてくれ、連絡くれた人もいたけど、今日聞いてみたら、あ、来てくれてたんだって人もいて嬉しかった。辛いのに苦手だし、辛いのが入ってる味があんまり得意じゃないかな。うん、インスタのわさびのやつあのわさび食べてない、なんかついてた。さあ、お茶漬け食べたよ。この2日間で言えるトピックそれぐらいかもしれないみんなに言えるのは。平和だ。そう、平和だった。雨とか、ね、今日めっちゃさ、雨めっちゃ やばいみたいな感じだったけど、予報で。でもずっと部屋の中から眺めてました。それにぶち当たることはなかった、私は。はじめまして。え、これが嘘だ。そうなの。はじめましてこの時間にケーキ食べてないよ。そうだったんだ。ちょっと音激しいなと思ってたけど、レインコート貫通するくらい濡れた。ありゃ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 、大変。そう、お家出たのもさ、もう雨上がってって、一応傘持ってったけど傘いらないぐらいだった。明日からまた暑い。あららら。まあこういう天気の後はね、雲持ってかれちゃうからそうなるよね。うん、だから私全然日に当たってないな。ずっと涼しいところでじっとしてた。10度上がる。あららら。ら、今日寒かったんでしょ。そう、いや、今のところはその寒暖差とか感じずに入れてる。うん、エアコンつけてるけど、なんか自動設定みたいな、ずっと風が吹いてるわけじゃないから。でも今日は人と会うために、そのためだけに家出たけど、
なんかずっと家にいるな。でもなんか良くない気がしてきた。家にずっといるとダメになる気がしてきた。でも外に出るとさ、出たでさ、なんかお買い物したくなっちゃうからやだな。お洋服すごい欲しくなっちゃう。目に入るもの欲しくなっちゃうんだもん。夏服、ワンピースは買ったけど、まだその時じゃないから着ません。わかるね、外出るとね、お買い物したくなるよね。どういう感情？展示会また行ってほしいってどういうこと？初めて言われたかも、展示会に行ってほしいっていうコメント。芸能人か。でもそれはわかる気がする。でもやっぱりお家にいるとね、お金使わなくていいからね。いつぐらいまでゆったりペース？今週はわりかし、来週はもうね、移動したりなんだりで。今週は結構ゆったりできる。宿題片付けつつ、うん、あ、でもすごい楽しい宿題、嫌なやつじゃないから、全然自分がやりたいって計画してるやつだから、うん。あー幸せ、目覚ましかけなくていいんだ、やったね。明日それあるの？それは大変だ。早く寝な。おやすみ。ごめんね、こんな時間に。ありがとね。明日朝から頑張れみんな。これから写真集また見ます。ありがたいですね、ありがとう。私は最近ね、遊園地を経営するゲームにハマってます。遊園地作るゲーム、ゲーム、他の別のゲームしてたら、そう、広告で出てきて楽しそうと思って、今遊園地経営してます。私そのゲームばっかやってる。そう、なんか作るやつめっちゃ好きなの。
そう、ジェットコースターとか。でも絶対課金はしない。私の劇場公演見て好きになりました。何の公演だろう。最後に出たやつ？誰こい？え、ゲームの名前、英語でちょっと分かんなかった。そのアプリの名前見たいけど、見に行ったらショールーム落ちそうだな。ちょっと見とくね。なんとかパークだった気がする。映像倉庫で茨城ツアー頭に。映像倉庫って全部消えたんじゃないんだね。なんか誰か私のやつ全部消えちゃったって言ってたから、わあすごい断捨離してるって思ったんだけど、それは他のメンバーがまだいるからとかなのかな。残ってるんだ。ああ消されるんだと思った記憶があったけど、ああそういうのがある。あー待って、それかもしれない、名前。読み方わかんないけど。それそれ、なんたら、なんたらなんたら。ゼアム？ゼーム？なんたらパーク？ショールーム、あ、ショールームは全部、全メンバー消された？どういうこと？現役のメンバーも消されちゃうの？ショールーム自体がなのかな。へえ、なんかあれかな、膨大だったんかな、みんなの過去の残しておくと。そうなんだ。そね、すごい量になりそうだもんね。まあ、そりゃそうだろうな。まあね。 メンバーから不評だったかも。そうなの？まあ、YouTube に残ると YouTube がショールームばっかりになっちゃうから、それはちょっと私も他のもあるけどなーっていう の思ったことあったけど、それこそ映像倉庫にあるんだったらと思ってたけど、まあね。私はちょっと YouTube がショールームば、ま、もうそもそもショールームね、上がってるのあんま良くないんだけどね。そう、本当は上げちゃいけないやつなんだけど、そう、検索してそれだと他にもしね出てたやつがあったら、他のもあるよーっていう気持ち。そうそう、公式のね、そう。
ごめん、今外がうるさかったからちょっとミュートにしちゃった。今劇場公演回らないらしいよ回ってなかったとして、どうしてみんながそんな、なんでみんながそんな事情を知ってるの？なんかメンバーが言ってたの？そうなんだ。でもね、人数的にももしそうだなんだとしたらね、メンバーの数から言ってもそうだし、研究生の子たちが大変そう。で、今ドラマの撮影とか知ってるくない？結構な人数ね、私16人ってね、出たりとかね。まあそういうあれで言うと、私はね、貢献できてたかっていうとそっち側の人間ではないので、そんな言える立場じゃないから何とも言えないんだけど。まあね、卒業したメンバーもね、特に去年の1年なんかはね、多かったもんね。ドラマの撮影をしているってことはなんかわかるけど、でも今みんな何してるか全く情報わかんないな今って何期生までいるんだ？なんかずっと応募してるイメージだ。19期まで入ってて、20期を今募集、20期を募集してるんだ。早いね。やばい、なんで、怖い怖い、やばいらしいよっていう情報怖いよ。そんなに大変なんだ。泣けるの？私がグループの会になってるのが。そうなの。なんかごめんね、私のさ、完全ななんか暇つぶしみたいな配信機なんとなくつけちゃった、ごめんね。本当にみんな寝てくださいね。私がただただなんとなくつけて、なんとなく話したくてつけちゃったから、本当に別になんか話したいみたいな申し訳ない。本当に暇つぶし、暇つぶしてるんだったら寝ろよって感じだよね みんなもなんとなくでいいんですよ。安心してしまうよね、やっぱり。
こういう、なんかなんて言うんだろう、みんながわかんない、本当になんとなくつけたって人もいるかもしれないけど、自分が自分のことを知っている人、おそらくは多くの人が自分を好きでいてくれて、聞いてくれてるこの環境ね。いや本当はこういうところにばっかいちゃいけないんだろうなと思うけど、本当はもっとね、戻ってきてしまうよね。もっとアウェーって、自分がアウェーだなと思うところにもっと飛び込んでいって、そこで開拓していかないといけないんだろうけど、やっぱそういうとこ行くのってストレスとはまた違うけど、安心はできないからさ、うん、疲れちゃうよね。で、こういうとこだけで楽しくやってったら幸せなんだろうけど、ね、挑戦って疲れるよね。ハガレンとかやっぱカーテンコールでさ、ステージから客席とか見るとどれだけ自分がアウェーな環境にいるかってところをこう思い知らされるって言っちゃうとちょっとなんか失礼かもだけど、だいぶいつもと違う環境に自分はこのステージにこう立ってるんだなと思うもん。うん、ピーターパンはまた違ったね、全然違う。だから作品とか、まあ、当たり前だけどね、作品とか一緒に出てるキャストさんが違うだけでこんなにそうお客様の感じって変わるんだって。だって10年やっぱりさ、でアイドルっていうところでいるとさ、ずっと見慣れてきた景色がさあったからさ、全然違うと思って、うん。でピーターパン家族連れ多かったよね、お子さんもたくさんいて、時々聞こえる笑い声とかすごい子供が笑ってて可愛かった。ピーターパンもハガレンもアウェー感ありました。だってね、お互いにやっぱりいつもと違う環境にぶち込まれてちょっと汗汗しちゃったよね。
でもみんなは隣にさ、お友達がいたでしょ？普段よく 見るとか、一緒に現場にいたりとか 違う？ みんなは仲良しそうに列でバーってなってて いいなと思って見てたよ。 あ、見たことある人が一列にわーって並んでると思って ラブだった。そう、初めて知り合いと隣になったのって いいな、仲良しさんで隣になって。わかんない、私から見たら毎回こう何かに来てくれたり見慣れてたりするから、あ、いつもいるから、じゃあここは仲良しなのかなと思うと全然そうじゃなかったり。いつも会うんだったら友達になったらいいのにって思ったりする。たまたま固まってたりするんですな。そうなんですな。私はやっぱりシーンとかでこう一緒に、まあ役柄で言うとね、やっぱり同じチームの人とかはやっぱりよく話すようになったかな。第一弾の時は、まあそんなに、やっぱり稽古に集中してて、そんなになんか特定の誰かとこう話したりとか、まあ、みんなそれぞれ余裕がなかったっていうのもあるけど、まあでも大成くんとかグラトニーやってるマジムリで一緒だった大成くんとかは元からね、そういう過去で一緒だったっていうのもあったから、頑張って話そうと思わなくても、あの時ああだったねみたいな思い出話とかできて、ストレスなくこう話せて、やっぱ鎧のあるとは仲良しになれましたね。声を当ててるあるはずっと袖にいるので、話してるのはこうみんながこう舞台見てて話してるのは中のあるなんだけど、物理的に言うと鎧のあるの方がずっと一緒にいるので、そう、スコアさん、星さんは全然いっちゃん仲悪そうだけど、そう、私会話という会話、シーンでも絶対、そう、しないんですけど、でも、一番お優しいです。本当は後輩の私から、いつも朝はってないか、ご挨拶とかしないといけないところ、星さんからおはようって、すんごい笑顔で、星さんの方から言ってくれるんです。本当は私からしに行かないといけないのに。え、カーテンコールでスカー笑ってるの？
いいね、知らなかった。後から出るから知らなかった。笑ってるんだ。めっちゃいいね。見てみたい、その笑顔。スカーの顔で笑ってるの見たことないや。傷の旦那。今回はなんかエドとかも実はあんまり、そう、大事なシーンとかでは一緒だけど、ずっと別行動をとってるので意外とエドさんと話してないですね。あと誰だろう。バリーザチョッパーさんとは一切喋らないですね。あ、でもエンビーかな、仲良しさん。エンビーさんはお代理とか、あとマリアだと一緒の事務所だったかな。何歳年下だっけ、 3,4 歳かな、なんかめっちゃ年下だった気がする。エンビーに愚痴言ってる。何の。エンビーに愚痴聞いてもらってる。そう、あとお互い衣装が露出高いんで、エンビーも露出高いんで、寒いねって。あ、そう、エンビーとは一生合わないです、私。役的には全然接点ないんですけど、なんなら存在知らないと思うんですけど。軍部の人はあんま喋らないかも。あ、なんだっけ名前、役忘れちゃった。あ、でもハボックさんは本当いつも笑わせてくれます。ファルマンだ、思い出した。ファルマンさんはとってもおっとりしてて、ファンの人がねピクミンのグッズたくさんくれたのね。だからね、お裾分けしてあげたピクミン、なんかもらってくれそうだったから。そう、いろんなピクミンたくさん、なんか全種類揃うみたいになっちゃって、そう、ハルマン、なんか目印みたいなやつ、ペットボトルとかにつけて、そう、自分のって袖水とか分かるようにするやつ。そう、ハルマンさんはすごいモデルをしたりとか、すごい背が高くて、そう、そういう仕事もされててスタイルがいいので、ピンクの羽ピクミンあげました。背が大きいので一番ちっちゃい羽ピクミンあげました。そしたら袖水に羽ピクミンつけてくれるようになって嬉しかったです。
そう、背高いからね。あ、つけてくれるんだと思って。紫はグラソニーにあげた似てるからイワピクミンは私一番可愛いから私がつけてるなんか自分の席にいる稽古の時近かった人にあげた。でしょ？素晴らしいチョイスでしょ？いや、岩ピクミンが一番可愛いね、やっぱり。あと、ヨキさんにあげた。ヨキさんには、白ピクミンあげた。だから稽古場の近くにね、和菓子屋さんもあって、お団子食べなって、お団子を分けてくれたので、お礼に。白いピクミンをつけてあげました。でもピクミン知らなかった。ヨキさん、そう、お団子とピクミントレードしたみんないい人でした。ね、今のピクミンね、岩とか私 CM で見た時なかったけど、最近のピクミンなのかな。等価交換確かに。岩はマジで岩、本当だよね。ちゃんとそんな名前通りのピクミンになってるよね、岩ピクミンから。ピクミンブルームのコスチュームやっと岩のピクミンゲットした。だからさ、なんかピクミンといえば私みたいな感じになってるからさ、だから誰か違う私のじゃない他のピクミンつけてる袖水がさ、誰か片付け忘れてるとさ、なんか私のとこに届くんだよね。私ちゃんと片付けてたのに、あれって。このピクミン私の担当じゃないのに私のところに戻ってきたと思って、なんか私が袖水片付け忘れた人みたいになってるやんけってそうだよ、みんな自分のピクミンちゃんと責任持ってほしい。私は岩だからねって。そう、だから気をつけてる。確かに。めんどくさい女と思われそう。
やばいよ、1時間経っちゃうよ。寝れない人にみたい。え、立たない？30分からやってない私。今私は大きいカビゴンに囲まれて寝っ転がってます。ありがとう、みんなぬいぐるみとか送ってくれて。でももう大丈夫だよ、私の家ぬいぐるみだらけで窒息しそう。ありがとう、かわいいよ、たくさん配給してくれてありがとう。窒息死する、かわいいぬいぐるみがたくさんねありがとうみんな、もうお世話してあげられなくなる、もうそろそろふふふ埋もれてまうよ私。今度は岩をくるよ、床抜けてまうま、今このカビゴンがある時点でも結構横に広めのベッドのはずなんだけど、カビゴンに占拠されてるもん。3分の2もカビゴン、この大きいカビゴンちゃん1匹だけで。奪い合い、もう寝床の。割と大きいベッドのはずなんだけどなっていう。でもいいね、この大きいの抱きついた時の安心感がすごい。今までちっちゃいやつで満足してたけど、大きいの着ちゃうと腕回らないぐらい大きくて、それが居心地いい。あ、抱き枕持ってる人ってこういう感覚なんだと思って。めっちゃいい、めっちゃ癒される。抱き枕っていうかもう抱え枕みたいな腕回んない。めっちゃ大きいよこれ。聞こえないか、音叩いてる音聞こえる？大きい。ボフボフ。私がもう乗っかかってんので潰れそう、こんなにモフモフしてるのに。明日どっか行こうかな。っていうぐらいに何の予定もないですね、今は。軽く。あんなにケーキケーキ言ってたけど、なんか収まっちゃった、気持ちが。もっと後でもいいかなとか思ってきちゃった。
と、まあそうだね、朝7時だもんね。なんかポンデリングも一回気持ち収まった。でも食べには行きたい。でも行くのか、お店探すのめんどくさい。お家の近くにあったらいいんだけどな。ないね、近くに。ドーナツが好きっていうかポンデリングが食べたい。こんな便利な世の中なのに検索するのもめんどくさい。え、出前館にないのかな、ミスタードーナツってないのかな。ねえ、出前館にあるかさ調べて知らんがなって、住所知らんがなって。え、そもそもミスドって出前館あるのかな。え、近所ミスだらけって、だらけってことないでしょ。そんなコンビニじゃないんだから。そうなの？え、まず登録されてる？え、私 Uber 使ってないよ。でも私最近いいもの覚えちゃったんだよね。マクドナルドでさ、モバイルオーダー覚えちゃった。わーい。あれ、お店であんまりそう待たなくて便利。最近覚えた。え、朗報、出前からミスドあるって、いいね。でも一個だけのためにさ、お世話になるのもちょっとやっぱお店に行った方がいいね。だから何個以上じゃないと届けてくれないとかありそう。なら店行けやーってなっちゃうよね。水戸駅にはあるのにな、ミスド。ね、ペイペイを覚えたから私最強ですね。ペイペイしか知らない。ペイペイって便利だよね。今ポイントめっちゃ貯まったな、ペイペイ。ペイペイ過激派そう、それ送金ができるのすごいいい。あれすごいいいよね。だからペイペイ使ってる人とやり取りするとき、それでそう、これ割り勘ねって言って送れるのがすごい便利だなと思った。でもクレジットカード全然、やっと作ったんだけど、でも今まで1枚も持ってなかったから、そう、いちいちコンビニに行って携帯でそうチャージしてた。でもまだ相変わらずそれでやってます。ちょっとまだクレジットカードまだ使いこなせていません。そう、作ったの。デビューしたよ。そう、海外ちょっと行きたいから、その時にやっぱりカードがないと大変だということで、そう、作んないとなーってようやく思い腰を上げて作りました。そう、ちょっと追いついてるよ私。楽しい。そう、行く予定なかったら全然作る予定
ないんだけど。じゃあね、都会に染まるとかじゃなくて、これは時代についてってる。時代だよ、時代。都会とかじゃない、これはもう。いや、むしろね、遅れを取っていたので、やっと、平均というか、はい、そこに落ち着きました。こんなに便利だったんだ、と思って。わーい、わーい。そう、ずっと現金払いでした。なんでもかんでも。うん、だいぶ遅れてると思う、私。親友に教わってます。でもファンの人にも詳しい人いたから、そう、あの、リモートの時にめちゃ勉強させてもらった。そんなことに使わせて申し訳ないよね。私との普通のなんか違う話にすべきところを、なんか私のクレジットカード口座みたいな感じになっちゃって、そう、申し訳なかった。でもめっちゃ丁寧に教えてくれたからめっちゃ助かった。20年は遅れてますね。私20年遅れてるの？わーそりゃ大変だ。でもちょっとお家の外に持ち出すの怖いから家に置いておきます。で、そんなにカードで買わなくたって、だってこの27年間現金だけで生きてこれたからそんなに困ってない。ポイントがなんだかんだ以外は全部現金で買いたいです。うん、クレカはお家でお留守番です。交通系も使わない？え、使わない。通勤も私毎回あの駅の何チャージするとこでやってるから。うん、え、切符じゃなくて、あの携帯にスイカ入れてて、それにモバイルの多分スイカだけど、切符じゃない、切符じゃない、それにいつも切符買うところでチャージしてる。オートチャージとか怖い、怖い、よくわかんない。そう、すいませんね、私がなんかあんまりついていけてない話ばかりになってしまって、そう、あのゆっくり時代に追いついていきます。はい、そう、ごめんね、こんな深夜に1時間かけて話すことじゃなかったんだけど。世間話でもなんでもない、本当に無意味な。すいませんね。はい、じゃあみんな寝よう。もうすいませんね、こんな1時間もダラダラと。ありがとう、寝ましょう。明日に備えましょう。リアル話すみませんね。
みんな明日頑張ってね。私はそんな頑張ることがないので、のんびり過ごしたいと思います。はい、応援してる。頑張ってみんな。頑張ってね。すいませんね、夜中まで。ありがとう。おやすみなさい。バイバイ。じゃあね。